みが時速 320km なのだ。そうよ、新幹線並みの速度ね。くしゃみは体の防御反応なのよ。異物を一気に排出するためね。でもなんでそんなに速いのだ？肺の圧力が急激に高まるのよ。それが一瞬で解放されるからよ。ペットボトルロケットと同じね。圧力の力ってすごいのだ。だからしぶきも3メートル飛ぶのよ。マスクが大切な理由でもあるわね。ちなみに、くしゃみを我慢すると危険なこともあるの。鼓膜が破れたり、血管に負担がかかったりするのだ。自然な体の反応だから、無理に止めない方がいいのね。くしゃみは体のロケットなのだ。